もういいよ鳥。鳥ちゃんもういいよ。もういいよ鳥。ちゃんなし。そのココココ。やめなさいココココ。仲間の声を。二度見三度見すんな。よし。最後に鳴らすな。また皆さんを、とっ捕まえました。はい、終わった。はい、捕まえましたよ。で、今日は脱出マップをみんなでプレイするんですけども、日本屋敷っていうところをプレイします。 OK？ なので多分和風建築的な感じなのではないでしょう。すでにこの壁がなんかあんまり見たことない。うん。そしたらルールブックを読みます。はい、読みます。もういいよ鳥。鳥ちゃんもういいよ。もういいよ鳥。ちゃんなし。ちょっとイラが垣間見えた。ちょっとイライラしてた。ではルール読みます。この度は日本屋敷からの脱出をダウンロードしていただきありがとうございます。謎解きのすすめ、あ、ここですね。謎解きのすすめ1、左クリックまたは右クリックでできることは何でもやるべし。2、アイテムを使うときは手に持つまたは投げるべし。ただしむやみに投げるな。5、あ、ごめん、3、周りをよく観察するべし。4、わからなかったら庭にある墓にヒントを聞くべし。だって。ではこの本を黄色の羊毛の上に投げてみよう。これか。あった。ここ開かないの。あ、開かねえわここ。じゃあここに投げますよ。多分これがスタートなんだ。ペロッと。はい、お、庭のロックが解除されました。あ、解除された。はい。来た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 。ここはまずどこなんだろう。まず看板を見ますね。チュートリアル的な。三桁の数字。え、これもう始まってんの？もうスタートですか。ここはチュートリアル用の部屋です。あ、そういうことか。うん。ですって。はい、ここで出てくる謎解きは本編とは一切関係ありませんと。はあ、3桁の数字000って。チェストがロックされてる。開かないよこれ。チェスト開かない。積んでないだろまだ。いろいろあるだろ。早いだろ諦めるの。数字を入力し、名前を変えた撤回を認証機の真ん中に入れてくださいと。では試しに012と入力してみる。あ、だから経験値300持ってんだ。そういうことか。あー、なるほど。そういうことか。これ入れてパスワード認証でってやって、はい、012の本を作って、012の本を入れる、うん、え、え、うん、積んだな。積んだ本当に。いや、早くないか。本を012にするんですか。だってね、鉄のやつ。鉄の方じゃないの。あ、撤回用か。ごめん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 ご、うん、ちゃんと読んでね。すいませんね。すいませんね。これで珍しく鋭い声飛んだソーロさんから。できた。ほら、早く出て、早く出てけ。ほら、いけ、いけ。はい、チェストのロックが解除されましたと。じゃあ出てってください。チェストのロックってことは、これが開くってことですね。あ、そっかそっかそっか。はいはいはい、出てかない出てかない出てかないよ。大丈夫ですか。大丈夫です。奥のボタンからゲームスタートでできます。じゃあ、そらさん押してください、ボタンを。ほうほう、うん、押してって。あ、私。あ、私じゃねえ。日本屋敷からの脱出。おお、日本屋敷。いろいろあり、外から見たいな。これきっとすごい和風建築なんだろうな。あ、和風建築っぽい感じがするな。そうですよね。え、出れるよ。あ、出れんじゃん。日本屋敷からの脱出だから、もうある意味脱出。あー、ここは庭園なのか。家の外に出るってこと、ね、っていうことっぽいですね。まだ押さない。あ、ここはヒントだ。まだまだヒントはね。なになになに。鯉が泳いでる。鯉。え、ほんと？鯉。あ、ほんとだ。鯉っていうか、すごい。まあ、鮭だけど鯉。鮭やん。確かに。お魚や。本当だ、鯉泳いでる。ここまだ謎解きしなきゃいけないんじゃないですか、お部屋の。まずは、そっか、最初の部屋っぽいっすね。決定ってなんだこれ。もう何も起こらない。ああ、だいたいこういう掛け軸の裏ですね。え、ないないですよ、そこ。うわ、ムカつく今の言い方。今ないですよ。ムカつく。ほら、ソーラさんが怒って落ちちゃったじゃんよ。うっせやん。ごめんなさい。ふざけんな、クソマッつって落ちました。これ水が増えたり減ったりしてるから、減るから多分水の量をが暗号っぽいね。そうですね。だからなんか4つなんか何かヒント、水量のヒントになってそうなやつ。
かな。探せ。あ、これ？あ、鳥ちゃん、これだよ。きっとこれだよ。あ、それや。でもどっちから見てたの？俺から見てかな？鳥ちゃんから見てかな？どうなんだろう。うん。まあ反対にやってみればいいか。3段階だね。じゃあ俺から見たとしたら2103だね。2103。これがある。1これですね。03オッケー。これいく。オンですね。これで。はい、スイッチオン。オン。ほい、やっぱりね。ほらほらほら。エスケープラグリを制覇した我々にとってこの程度の謎解きは。開けましたよ。足止め程度にしかならんぞ。いやフラグにしか聞こえない。なんかいるよこの中に。何これ。この中になんかいますね。これ何これ。気持ち悪い。これ、あ、魚か。ゾンビじゃないや。ゾンビではないけど結構いい。鮭の色ってグロテスクだね。あ、で暗号、3桁の暗号の数字でチェストロックされてて、ここになんかあるよ。ボタン。嘘。ほんとだ。あ、ほんとだ。何これ。何かのボタン。木製のボタン。何かに取り付けられそうだ。緑色の羊毛につけられる。だってここじゃない？これじゃない？え、でもカーペットじゃない？これ羊毛じゃなくて。いや、あっちの部屋の壁。あっちの部屋の壁じゃない？あー、緑色だったね、あっちの部屋。え、これ、ここ色、あ、ごめんなさい、ソラさん。色違いますよ、これ。何これ。あ、わかった。トリちゃん言ってる意味わかった。そういうことか。そういうことっすわ。この5個があっちの5個だ。ここに対応してて、ね、で、はいはいはい、緑色の場所と黄緑色の場所とあったから、緑色の場所？じゃない、黄緑色の場所につければいいのかなと。うん、カチャッカチャッと。で、これで正解のはず。これで決定押す？決定。決定、どうぞ。ほらね。うえい。蔵から扉の開く音がした。だって面白いね、やっぱり。うん。楽屋で。蔵ってここでしょ？蔵何がある？出ました。大釜から巣の匂いがする。だって大釜がこれか。巣だって。巣。巣？どういうことだろう。巣？錆を落とすってこと？したら今謎わかんないのはここだな。パスワード認証。ああ、わかった。俺パスワード、これ。あ、俺もわかった。わかっちゃった。そう、まあ、チャミン、俺もそう思う。鮭の、鮭何匹？3で、茶色いタラかな、これ茶色い魚。タラが4かな。なんかガチの謎解きですね。なんか見つけるとかじゃなくて。なんか確かに341ですね。はい、341。了解。開くよ絶対。せーの、ポン。ほら、おー、チェストは錆びたハサミだって。一般の鉄製のハサミ、錆びていて使い物にならないから、これを巣に入れるんだよ。それを巣に入れるんだ。そうだ、うん、おー、俺おーとか言ってるけど、アイクさん全然発言してないから。アイクさん謎解きポイント今溜まってないからね。誰が何ポイントかきらめくハサミになりました。やったー。で、鉄を切るんですね、きっと。あ、そういうことか。なんサクサクですよ、私たち。サクサクすぎて。あっという間にクリアだな。ふざける余裕がないですよ。イエーイ。ちょっと、ソーラさんが今えなり君してましたよ。簡単じゃないかって言ったの。そう、ソーラさんどうしたと思って。最近ソーラさんふざけるから。ここが脱出なのかな。チェスト、鍵がかかってますね。あ、本当だ。方位磁石、一見何の変哲もない方位磁石。でも方位磁石なのに赤い針は北を指していない。一応持っとくか。あ、こっちも扉は入れない。でもありそうね。ありそうだね。めっちゃ焦った。これは多分暗号だな、きっと。これ、これも暗号だな。暗号っぽいね、これね。うん。注意、撤回は繰り返しで使えます。だって、はは、リセットされたようだ。それ鳴らすとキーンって音するんですよ、この左右のは。で、上を押すとリセットされるから、パスワードやっぱり入れるんでしょうね。右左か、何かあるんだな。うん。途中何かあった？はい。お風呂浅くない？あれなんで、お風呂足湯だね。なんか意味があんのかな、これ。あ、なんて言うの、ごめんなさい。ああー、わかった。え、ちなみに上見て、上見て、もっともっと端っこの方上見て。わかった。ほら、矢印。こっからグローストーンが1個、2個、2個って、そのスイッチ押してくんだ、左右に。こっちが1個と2個なんだ。一回リセットして、ソーラさんで、俺が言う方を押して、1の方。はい、押した。はい、で、2の方。あ、はい、もう一回2の方で、1の方、もう一回1の方。
はい、で、2の方。終わり。ほら来た。イエーイ。この仕掛け面白い。アイテム入ってましたよ。ナイス。ともさん入ってるよ。はい。奇妙な絵 A。あ、それとボイジさん。いやいや奇妙な。アイクさんか奇妙な絵 A って言ったら、いやアイクさんって言ってる言ってる人もそうじゃないか。俺も名字入れたら A だし、俺の名字だな。おにぎりが食べたいんだなって言って、ちょっとかわいそう。マスデイさんが最近暴れん坊になってきて、アイクさんがワッツさんと同じ病気だよそれ。アイクさんを意地倒したくなるって。